2011年12ヶ月連続一人芝居1ヶ月1公演を達成した一人芝居オタク四方かなが8人のオーディション選抜メンバーと共に挑む一人芝居プロデュース公演、合わせて9人の一人芝居の語り部一人部たちが送るそれぞれの物語、笑えたり泣けたり怖かったり爽快だったりな物語の数々、四方かなが8人の一人部たちと送る新たな一人芝居 SP 水曜劇場に登場。ご期待ください。